かもな。バイク使う。もうそれ行った方がいい。グレード飛ぶぐらいなら行った方がいいね。大丈夫。行った方がいいと思う。行った方がいいと思う。俺バイク使う。龍肉は行って俺さんに来たい。あ、むしろ。あるの車。バイクか。お、やべ、変わった。えぐい。やばい。これは突して、これやった方がいいかも。これやった方がいい。これやった方がいい。絶対これやった方がいい。でもこれめっちゃいい。あとこれ1枚。ロードめっちゃ強い1枚。あ、終わりナイス。これは終わり。その、ここ、右がキモいかも。ブルーさん右、なんか、村幕のやつ。あ、やられる。死んだ死んだ死んだ。救助いける。ここら辺で見て。龍肉えぐい。あこれそのバイク。マジで。いや、なんかあれだったんですよね。ワンチャンセダン引きに来る。来るな。来るな。いや、いや、上げてる。視点上げてみてる。でかい。そこ行けたら。ナイスね。じゃあ、開けて、引き来てる。右はショット、左はショットだね。 2枚はいるな。それ NG かな。いや、これ出ない方が良さそう。出ない方が良さそうこっ。ちが目たくないと死んじゃうよ。ゆうちゃんもくされてくれんなくない。藤井さん、後ろ。俺も目ないな、もう。あ、抜かれてるわ。あ、裏から撃たれた。目の前上げてきてるわ。それ NG。近いよ。目の前 NG ね。偉いな。やり合ってる。かわしこれさ、めっちゃ顔出せる。目の前顔。胸元 NG 終わった。ナイス。あとアベス。あと3枚。アベス3枚。いや、安倍3枚。安倍3枚なのそんな残ってたアベスかな。残ってないかな。 2対3っしょ。 2対3だと思って2枚はいる、絶対。2枚は絶対いる。うん。グレード飛じゃあ、ばしたい。龍肉の目の前の丘と、俺、グレないわ。いや、そのさ、それ木体ってあさりねないか、木。いや、でも、龍肉グレ来てる、グレ来てる。こんなピンポイントだったごめん。俺も木ないだね。から1対1対2かも。豆腐いるかも。これ、3枚ならもっとガツガツ来てるから。ゆうちゃん右回り、右回り。安倍枚数少ないよ。捨ててもいいかもね、どっかで。声腐れ。左やんない方がいい、左やんない方がいい。俺、して残すわ。いや、これ3枚じゃね左2枚、左2枚。いや、1対1対2。捨ててね、それ放置でいいな。いや、でも、きついな、イブちゃん。ゆうちゃん医療ないよね。ゆうちゃん、やばい、捨てていいよ。捨てて以降いけんかも。いや、無理だもん。木なら捨てたわ。こいつ。めっちゃ来るんだ。いや、すや、書で入れたら、まあ、そうやな。うわ、ごめん。